古代ギリシャでは前6世紀に人間や自然を理性で説明しようとする自然哲学が起こりました。タレス3に始まるこれらの自然哲学者は万物の根源を求め、さまざまな議論が展開されました。はじめまして、私はタレスと言います。私は最初の自然哲学者ということになっていて、哲学の父と呼ばれているようです。光栄なことです。さて、ギリシャでは自然現象の原因を神様で説明していました。ギリシャにはオリンポスの十二神という神様がいます。雷が鳴ったらゼウスが怒っているとか、海が荒れたらポセイドンが怒っているとか。でも私はそんな神様を原因にしなくても理屈で自然現象は説明できるのではないかと考えました。そこで全ての元になるもの、万物の根源は何かを考えたのです。私はそれを水だと考えました。存在するものは全て水から生まれ、水に帰っていくのです。しかし私に続く哲学者の皆さんはいろんな意見を述べています。それでは彼らの考えを私がご説明しましょう。私と同じミレトス出身の2人の哲学者がいます。アナクシマンドロス君は万物の根源を水のようなあるものではなく限定できないものだと考えました。アナクシメネス君は再び限定できるもので空気だと考えました。ピタゴラス君は皆さんも存知でしょう。三平方の定理、ピタゴラスの定理で有名です。彼は数を万物の根源としたのです。パルメニデス君とヘラクレイトス君はちょうど正反対の考えを持ちました。パルメニデス君は全ては変化しないと考えました。一方ヘラクレイトス君は全ては変化すると考えて万物は流転すると言っています。エンペドクレス君は多元論者です。シスイカ風の4つが万物の根源だとしました。デモクリトス君の考えは皆さんと近いですよ。物質的な小さなアトム、原子が万物の根源だと考えたのです。私たち自然哲学者が書いたものは残念ながらほとんど失われてしまいました。プラトン君やアリストテレス君などの本に紹介されたことでなんとか皆さんの時代にも伝わっているのです。皆さんはひょっとして私たちが科学的知識もなくて遅れてるなと思っていらっしゃるのですか。では皆さんは万物の根源は何かご存知なんでしょうね。さあこのリンゴは何でできているんですか。プロタゴラスさんは紀元前5世紀のギリシャの哲学者です。その著作は早くに失われましたが、万物の尺度は人間の言葉が伝えられています。相対主義の立場を取りソフィストの代表的思想家とされています。わしを知らんのか、わしはプロタゴラスだ。わしの時代のギリシャでは有名人なんだぞ。金を払ってわしの話を聞くために多くの人がやってくる。わしらは知恵のある者としてソフィストと呼ばれている。アテネなどのポリスで民主制が行われるようになって人々は話す技術が必要になったんだ。そこでわしらが話し方、つまり弁論術を教えることになったわけさ。君たちの時代だとちょうどプレゼンの方法を教えるというところだな。でもなんかわしらはへりくつをこねて人を言いまかす方法を教えているように言われているようだ。それは多分ソクラテスのせいだな。みんなソクラテスの色眼鏡でわしらを見ているんだよ。わしの書いた本は残念ながら早くから失われてしまったようだ。それでもプラトン君がソクラテスを主人公に書いた対談にわしの万物の尺度は人間であるという言葉が出てくる。物の値打ちを決めるのは人間だ
ゴキブリとカブトムシを考えてみたまえ。ゴキブリが出ると悲鳴を上げて叩き潰し、カブトムシはデパートで500円で買ってくる。自然にゴキブリとカブトムシの値打ちに違いがあるわけじゃない。あくまで人間が値打ちを決めたんだ。しかもわしが言いたいのは、それは一人一人の人間が決めるということだ。例えばある人が A という意見を言ったとしよう。また別の人は B という意見を言った。どちらかが正しいんじゃなく、どちらも正しい。真理というものは存在する。しかしそれは立場によって異なる相対的なものなのだ。民主主義では多数決を取ることがあるな。どうして多数の意見が正しいのかな。正しいか間違っているかは数じゃないはずなのに。それはみんな正しいからさ。みんな正しいからより多くの意見の方がより正しいと考えるのさ。君たちの時代は多様性が大事なんだろう。だったら真理は一つと言っているソクラテスより、このプロタゴラスの真理は複数あるという相対主義の方がいいんじゃないかな。とにかく一度ソクラテスの色眼鏡を外して考えてみることだね。ソクラテス大先生は前5世紀から前4世紀の古代ギリシャアテネの哲学者で、プラトン先生の先生です。絶対的な真理を求め、問答法によって人々に無知の知を自覚させようとしましたが、誤解されて死刑の判決を受けました。そして逃げることをせず、自分から毒を飲んで亡くなりました。そこの君、正義って何だろうね。アシカ、ソクラテスじゃよ。突然変なこと聞くなってか。すまんすまん。嫌な、こんなことがあったんじゃよ。聞いてくれるかの。わしの友人が神様のお告げを聞いて来よったんじゃ。それによるとな、ソクラテスほどの知恵者はいないそうなんじゃ。しかしわしは何も知らん。そこで知恵があると評判の人たちに会いに行ったんじゃ。話してみて、もし彼らの方がわしより知恵があると分かれば、お告げが間違っておったことになるじゃろう。話してみると、確かに彼らは自分の専門については知識がある。政治家は政治のやり方、作家は物語の書き方、職人は物を作る技術についてな。しかし専門に関係なく、どう生きるべきか、正義とは何かについては知らんかった。ところがな、彼らは自分は知っていると思い込んでおった。そこではたとわしは気がついたんじゃ。彼らもわしも人間がいかに生きるべきかは知らん。しかしわしは知らんことを知っているが、彼らは知らんということを知らんのじゃ。つまりわしが知らんことを知っていること、ま、いわば無知の知じゃな。これでわしは彼らより知恵があることになる。これが神様のお告げの意味だったことに気がついたのじゃ。さあわしは市民のもとに行かなければ。そして市民と問答をして、彼らに無知の知を自覚させて、共にどう生きるべきか考えるんじゃ。プラトン君がわしの対談集を書いてくれるそうじゃ。よかったら読んでくれ。それじゃわしは行くぞ。さらばじゃ。プラトン先生はソクラテス大先生の弟子で、大先生を主人公に多くの対話編を書きました。本当に存在するものはこの世界ではないところに存在するイデアだとして、西洋思想の基本的考え方の原型を作ったのです。どうも、私がプラトンです。それではイデアを説明するために、ここにいくつか図形を書きます。さてどれが三角形でしょうか。もちろん
すぐにお分かりですね。でも本当はこれは三角形ではありません。だって三角形は内角の和が180度でなくてはいけません。でもこれは多分そうはなりません。歪んでいます。それでも皆さんは三角形と円や四角形が区別できました？消しちゃいました。さっきの三角形と円と四角形は人間の歴史上、いや宇宙の歴史上消えてしまったのです。二度と全く同じものは書けないですよね。もう一度三角形を書きます。さっきの三角形とは随分違います。それにこれも正確には三角形ではありません。でもやっぱり皆さんは円ではなくて三角形だと判断できますよね。なぜでしょうか？どうしてさっきのもこれも三角形だと判断できるのでしょうか？それは私たちが三角形とは何か、あるいは円とは何かというのを知っているからです。それがイデアです。さっきの三角形や円がもうどこにもないように、現実のものはいつかはなくなります。でもイデアはなくなりません。だからこのイデアこそ本当に存在するものなのです。アリストテレスさんはプラトン先生の弟子でアレクサンドロス大王の家庭教師をしていたことがあります。プラトン先生の理想主義的なイデア論を批判して現実主義的な立場を取りました。さまざまな学問を分類して万学の祖と呼ばれ、後の時代に多くの影響を与えました。私はアリストテレス、プラトン先生の弟子です。私の前を歩いているのがプラトン先生です。私は先生の下で20年ほど学びました。でもプラトン先生の考えには私は疑問を持っています。先生はこの世界を超えた世界にあるイデアが本当の存在であるとしました。この世界と違う別の世界にあるイデアとこの世界にあるものがどう関わりを持つことができるのでしょうか。さらにこの世界は常に変化していますね。変化することのないイデアで運動や変化を説明することはできません。私は物の本質は別の世界にあるのではなく、この世界にあると考えます。そのようなものの本質を私はエイドス、形相と呼んでいます。それは物に内在していて、形を与えているのです。つまり、物の本質はヒュレー、すなわち質量とともにあります。この彫刻は、女性の形を与えているエイドスとヒュレーの大理石とがともにここにあるのです。だから例えば彫刻家は大理石の中にある彫刻のエイドスを掘り出しているのです。大理石の中に可能体として存在していた彫刻を彫刻家が掘り出すことによって彫刻は現実体となります。こう考えると運動や変化も説明することができますね。ルネサンス時代にラファエロさんがプラトン先生と私を描いてくれました。先生は指で点を指し、私は手を前に出しています。先生と私の考えの違いを表しているのですね。私はさまざまな学問について研究し分類しました。私が去った後、私の原稿を整理してくれた人がいます。その人は私の本質についての原稿を自然についての原稿の後に置きました。そこで自然学フィジカの後、つまりメタに置かれたため、メタフィジカ、英語ではメタフィジクスと呼ばれるようになりました。日本では翻訳するときに中国の古典から言葉を借りてきたようです。形而上学、えらく難しい言葉ですね。おっと、バイトの家庭教師に行く時間です。アレクサンドロス君が待っているので、それではこれで失礼します。ディオゲネスさんは前5世紀から前4世紀、
プラトン先生とほぼ同時代のギリシャの哲学者です。彼は社会的通念や知識を否定し、最低限の生活必需品だけで暮らす生活を実践したのです。なんか、ようか、わしか、わしはディオゲネスじゃ、この樽がわしの住処じゃよ、わしはあのソクラテス大先生の弟子の弟子じゃ、人生の目的は徳を身につけることにある、あんたたちの時代に最低限のものと共に暮らそうというミニマリストという連中がいるらしいの。ある日わしは子供が手で水をすくって飲んでいるのを見かけた。わしはまだ自分が不徹底であることに気づいてコップを捨てた。どうじゃ、ミニマリストなどわしに言わせればまだまだ甘いの。そんなわしのことを犬のようなという意味でキュニコス派と呼ぶ者もおるが、そりゃ犬に悪いじゃろ。さらに物だけでなく知識や教養などというものも余計なものじゃ。そんなものは何の役にも立たん、かえって邪魔になるだけじゃよ。ポリスというものも意味がない。狭い城壁の中に閉じこもってアホな連中がアホな決まりを作っているのじゃから。わしはな、コスモポリス、すなわち世界の住民なのじゃ。またあんたらの時代に身だしなみに構わず物をため込むゴミ屋敷の住人をディオゲネス症候群というとか、失礼な、それは大きな誤解じゃ。わしは物をため込んだりはせん。あんたもわしに何か用かな。何、あんたはアレクサンドロスさんというのか。何か望みはないかとな。それじゃすまんが、そこをどいてはくれぬか。影になって日が当たらんのでな。エピクロスさんは前4世紀から前3世紀ヘレニズム時代の哲学者です。快楽を肯定する快楽主義の立場を取りました。しかし快楽でも永続的な快楽である心の平安、アタラクシアを求めたのです。私はエピクロス、ヘレニズム時代の哲学者です。ヘレニズム時代とはかのアレクサンドロス大王の遠征から彼の大帝国が分裂してできたプトレマイオス朝エジプト、その最後の女王クレオパトラが自殺するまで前4世紀から前1世紀までの300年ほどの時代です。それまでは例えばソクラテス大先生やプラトン先生はポリスの市民としてどう生きるかを考えました。ソクラテス大先生は死刑の判決を受けると悪法も法なりと自ら毒を煽って亡くなりました。プラトン先生は哲学者が統治する鉄人政治を説きました。アリストテレスさんは人間はポリス的動物であると言いましたが、彼はアレクサンドロス大王の家庭教師でした。アレクサンドロス大王の支配によってそれまでのポリスの市民としてではなく広い世界コスモポリスの住民として人間を捉えるようになったのです。それは同時に人間を市民としてではなく個人として捉えるようになったことを意味するのです。哲学の課題は市民としてどう生きるかではなく個人としてどう生きるかに変わりました。私はデモクリトスさんの影響を受けて人間を物質として捉えています。だから死を恐れることはありません。生きている間は絶対に死にません。死んだら私が存在しないのだから恐れることはありません。そして人間が物質なら快楽を否定する理由はありません。でも肉体的快楽はどうしても苦痛に変わってしまいます。お腹が減っている時には食べるのは快楽ですが、お腹がいっぱいになると苦痛に変わります。また食べ過ぎてお腹を壊すこともありますね。だからできるだけ長続きする快楽を求めるべきです。それは心の平安、アタラクシアです。ど
んなことが起こっても動じないこと、快楽だと思いませんか？人前で何かを発表したり、楽器を演奏したりするとき、上がった経験がありませんか？スポーツをやる人は、プレッシャーがかかると言いますね。そのような場合、アタラクシアは快楽であることが分かっていただけるでしょう。このような心の平安、アタラクシアを維持するには、できるだけ面倒なことには関わらないことをお勧めします。つまり、隠れて生きよを格言としたいと思います。ゼノンさんは、前4世紀から前3世紀のヘレニズム時代の哲学者です。理性を世界の本質であるとし、人間にもその理性が宿っている限り平等であるとしました。そして禁欲主義の立場を取り、何者にも動揺しない不動心、アパティアを理想としました。どうも、私はゼノンです。私はヘレニズム時代の哲学者です。エピクロスさんはちょっとだけ私の先輩になります。ヘレニズム時代にはポリスに人々がアイデンティティを感じなくなって、人間を広いコスモポリスの住民として、あるいは個人として考えるようになりました。だからコスモポリタニズムと個人主義はコインの裏表の関係とも言えるでしょう。私と私の弟子たちはストア派と呼ばれます。それは私がアテネのストアと呼ばれる柱のある回廊で講義をしたことにちなんでいます。私は世界の本質はロゴス、すなわち理性だと考えます。そして人間には理性の種が宿っているのです。だからその理性の種が宿っている人間は平等なのです。私たちの哲学はローマ時代にも人気がありました。ローマ皇帝ネロの家庭教師だったセネカさんはストア派でした。でも彼はネロに自殺させられています。またストア派の哲学者には元奴隷であったエピクテトスさんという人がいます。あるいは五賢帝の一人として鉄人皇帝とも呼ばれているマルクス・アウレリウス・アントニヌスさんもストア派の哲学者でした。元奴隷から皇帝に至るまで広い範囲の人々に支持されたことがわかりますね。さて、私はエピクロスさんとは正反対の禁欲主義の立場を取ります。人間の本性は理性なのですから、非理性的なもの、感情や欲望に動かされないことが大切なのです。人間は感情や欲望に支配されて過ちを犯します。禁欲的な生活を送り、そのような感情や欲望から自由になることでアパティア、すなわち不動心に到達できるのです。皆さんの時代でも私たちにちなんで禁欲的なことをストイックというようですね。あれ、でも結局私たちの求めたものも快楽主義のエピクロスさんの求めたものと同じようなものですね。